なあ、流行ってるの知ってる？氷結無糖。もちろん。甘くなくて。甘くなくてさ。レモンがキリッと。レモンがキリッとして。おいしい。だろう？ああ、キリッと爽やか甘くない。氷結無糖。グレフル出た。今回も氷結無糖の CM に参加させていただけて嬉しく思ってますね。今回も楽しく、いつものスタッフさんたちなので楽しくやらせていただきました。氷結無糖の売れ行きが順調とのお話もキリンさんから伺ってますから、新しいフレーバーも出るとのことで気持ちを新たにして撮影に臨みました。今回はセリフが少なくて、どちらかというと表情とかで見せていく CM になっていると思います。この美味しさは言葉でこう表現するよりも飲めば分かるということを思いながら撮影に臨んでいました。そのくらいキリッと爽やかで甘くなくて美味しいです。ぜひ一度もまだ飲んだことのない方にも見ていただいて、飲みたいという気持ちになって一度手に取っていただけたらなと思います。5億本ですか。この間撮影した時からさらにじゃあ2億本売れた。日本の人口の倍ぐらい売れた。すごいですね。まさかここまでとはと率直に思いました。さらにここから広がってより多くの人にこの美味しさが伝わるといいなと思ってます。甘くなくてレモンの味わいが際立っているところですかね。その良さに気づき始めて取り入れている方が多くなったんだとは思います。缶チューハイって甘いイメージがまだ拭いきれない方が多いと思うんですが、氷結無糖は甘くなくてすっきりしているので、缶チューハイは甘くて飲めない、どれも一緒だって思っている方にもぜひ一度飲んでいただけたらなと思ってます。これはもう氷結無糖ファンとしては嬉しい限りです。レモンももちろんとっても美味しいんですけれど、グレープフルーツのチューハイっていうのは美味しいんだなって改めてびっくりしました。みずみずしさがあるんで一口目からこうおおという感動がありました。ずっとレモン派だったんですけど、グレープフルーツ派にくら替えしてみようかなと思っております。朝ですかね、朝早く起きて気持ちよく一日をスタートできると、その日一日充実して過ごすことができるんで、朝早くてもキリッと起きて爽やかに朝を迎えたいと思ってます。これはもうこれです。グレープフルーツ、今回やっぱり新しく出たフレーバーなんで気分を変えたいっていう時にはもうぴったりじゃないかなと思います。レモンです。すっきりとした味わいなんでお肉のジューシーさを引き立ててくれるかなと思います。素材を楽しむ料理にも合うんじゃないかなと思ってます。ちょっとでもまだ体験できてないので、バーベキューの時これもありかもしれないですね。でも今こういう風になってもいいぐらいですね。